弁膜製剤、木地ペレット製造販売、住宅の気密測定、VOC 測定、群馬県産材をはじめといたします。木材販売並びに今日頼むと翌日届く。カタログ通販リフォーム資材、ファーストリフォームの奥島商店です。昨日の雨が嘘のように朝からいい天気になっています。今日はですね、木材の知識、国産材の3回目、カラマツについてお話をちょっとしたいと思います。この木はですね、どちらかというと、北海道、東北、それと関東でも北の方のですね、寒い方に、生息というか植えられた、植林された木でありまして、針葉樹の中でもですね、唯一というか国産のものでは唯一、落葉する針葉樹であります。そしてまたですね、ねじったり狂ったり割れたりっていうちょっと扱いづらいという特性もあって、なかなか建築材では使われてこなかったんですけども、近年ではですね、合板に使われるようになりまして、カラマツがですね、意外と重宝されているという現状があるようです。弁膜製剤のこと、木地ペレットのこと、住宅の気密測定、VOC 測定、群馬県産材をはじめといたします。木材販売並びに今日頼むと翌日届く。カタログ通販リフォーム資材、ファーストリフォームに関することで何かございましたら、福島商店までお問い合わせください。